し。皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。大竹守と申します。ゲームオーバーになるたびにお酒を飲む配信をやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。私は以前にイブをやったことがあります。皆さんはどうでしょうか？懐かしく思いながらやっていきたいと思います。昼下がりの、灰色の空の下、イブとその両親は美術館に向かっておりました。忘れ物はないわね、イブ。そうだ、ハンカチは持ってきた？ほら、誕生日にあげたやつ。ちゃんとポケットに入れておくのよ。なくさないようにね。懐かしいですね。おっと、懐かしい。この綺麗な BGM。お母さんですね。さあ、着いたわよ。イブ。美術館は初めてよね。今日見に来たのは、ゲルテナっていう人の展覧会で、絵の他にも、彫刻とか、いろいろと面白い作品があるらしいから、きっとイブでもきっと楽しめると思うわ。そうですね。お父さん。受付は済ませておこうか。そうね。あと、パンフレットをもらいましょう。先に見てるって？もうイブったら仕方ないわね。いい？美術館の中では静かにしてなきゃダメよ。あなたなら心配ないと思うけど。他の人に迷惑にならないようにね。いいえ。さあ、始まってまいりました。出てきますか？勝手に出てはいけない。その通りです。一服してこようかな。こんなところで。そっちはダメだよ、イブ。怒られてしまいました。では、一回見てみましょう。大きな大きな床に描かれた絵。この作品を生目で見たかったの。やっぱり、絵本とか、見ると全然違うわ。雰囲気がもう、最高ね。そうね。へえ、これが雑誌とかに載ってるやつなのか。ミハですね。無言で鑑賞しております。なんか吸い込まれそうで、怖い。そうですね。あなたが怖がっている。私はとても可愛いと思います。ようこそ、ゲルテナの世界へ。本日は、誠にありがとうございます。当店では現在、ワイルズ・ゲルテナ展を、しております。ゲルテナ氏が生前描いた怪しくも美しい絵画たちをどうか心よくまでお楽しみくださいませ。まだ何歳ですか？わかりませんが、イブちゃんの年齢では読むことができない。悪意なき、難しくて読めない感じがある。すごいなぁ。そうですね。この作品のタイトルを見てみましょう。深海のハテナ。人が立ち入ることは許されない。その世界をハテナハテナするためには、私はキャンパスの中にその世界をハテナった。地上から見られる深海か。感慨深いですね。精神のハテナハテナハテナ。一見美しいその姿は、近づきすぎると痛い目に、肉体にしか咲くことができない。難しくて読めない感じがある。これ、ちょっとした衝撃であの茎の部分折れちゃったりしないのかな？もしそうなったら一体、弁償いくらするんだろう？怖い。落ちてんの取りたい。つまんない。その通りですね。咳をする男。個性なき番人。本当に素晴らしい絵。こんなんどうやったら描けるのかしら。そうですね。はてなと星のはてなめき。何もないですけど。これ欲しいなぁ。何も見えませんよ。無言で鑑賞しております。綺麗。そうですね。はてなの精神。はてなの器。いやー、さすが、ゲルテナ先生だ。見れば見るほど、趣が深い。そうですね。波打ち際の何々。お父さんお母さんでしょうか。どうしたの？もう疲れちゃったの？2階に行ってみなさい。絵本以外の作品も多いみたいだよ。そうですか、行ってみましょう。外は明るい。
ふむ。新聞を取る貴婦人。無言で干渉しております。逆釣りの男ですね。はてなはてな。難しくて読めない感じがある。心配。ダイヤ。綺麗な人だ。でも、これ、実在の人物かな。まるで私ですね。苦味の果実。はあ、すっごい。はい、もうそろそろ飛んでいきますよね。こういうのをどんどん。さあ、来ました。問題の絵でございます。見ていきましょう。はてなはてなはてな。はてなはてなはてなの世界。点滅している。びっくりしましたね。何が起こるんでしょうか。ここからが楽しみでございます。BGM が消える。私のヘッドホンでは爆音の BGM が鳴っておりました。テーブルに行かれたはてな。誰もいませんね。閉館の時間でしょうか。チカチカしている。誰もいない。あれもう突き押しました。大丈夫ですか？マスクしていきなさい、ちゃんと。この足音が、私のヘッドホンでは大きく聞こえております。なかなかビビりでございますので、その辺ご了承いただきたい。入りますか。もう閉館みたいですね。いきませんね。セーブすることができた。誰かが通りましたね。どうしました？ノック3回は、入室時の挨拶でございます。2回はトイレのノックでございますのでご注意ください。にゃーお。青いインクが立ってますね。見てみましょう。おいでよイブ。まるで動物の森ですね。下の階においでよイブ。秘密の場所を教えてあげるよ。そうですか。現在私の部屋も、チカチカと点滅しておりますので、なかなかこの演出はびっくりしております。さあ、飛び込んでいけ。戻れますか？戻れました。戻れたところで意味はありませんが、セーブをしていけ。イブをやったの何年前ですかね。もう2、3年前でございますので、だいぶ老後でございます。セーブポイントがある。鍵がかかっている。左の青い扉は、おっと、出口がない。鍵がかかって進むことができない。おいで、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 おい。行きましょう。これがライフポイントでございます。抜けて入ることができる。返せ、返せ。返せませんね。返せ、嫌ですね。私はお家に返してほしいものです。それを言うなら、お家へ返せ。テントウムシの絵、蜂の絵、鳥の絵、雲の絵。何ですか？プロローグ。第1章。第2章で、最終章で長期となる。ここは取ることができない。このゲームは即死はございません。ライフ制でございますので、足場に注意。でですね、真ん中取りますか。危ないですね。アリさんがいます。セーブ起点ポイントがあるので、セーブしていけ。絵が変わっている。ヒントが欲しいですね。黙りこくってしまいますが、私は、本当にうろ覚えでございまして、あの場所以外を覚えていることございません。
もう一回あそこの場所に行ってみましょう。穴が開いてが通れない。そうですね。初見時には、すごいうるさいですね。私の耳をつんざくほどだ。ちょっとミキサーを開きたいと思います。よいしょ。OK。いいえ。シフト、魔女の家でシフトリダッシュを覚えて、私はずっとシフトボタンを押そうとしております。この辺ご了承いただきたい。このアリの絵をどうにかするはずなんですが、一回触れてみましょうか。この黒い手にダメージを食らってしまう。痛い。穴が枯れてしまった。戻ってみましょうか。シャーン。返せと。私をお家に返してほしい。バラとあなた、命の重さを知りがいい。そうですね。猫の目である。猫の目は、光を当たると細くなります。逆に光が当たらないと、大きくまん丸になっていきますね。まん丸の目の猫ちゃんはとても可愛らしいございます。そうそう。これ以外調べることはできないのか。何かヒントがあるはずだ。調べていけ。どこか通るとかあったでしょうか。それとも最初の、中央階段のあの絵に何かヒントがあったのか。ありませんね。何をどうするべきなのか。シャーンという音。私はこのシャーンという音がよくわかりませんね。わからないことだらけでございます。それが脱出ゲームの醍醐味。さあ、調べてしまいましょう。わからないものは調べろ。お父さんもよく言いました。よいしょ。なるほど、なるほど。はい。はい。虫の絵が並んでいる通路に黒いドットがいるので話しかける。いたのでしょうか。いました。これは見えない。僕、絵大好き。僕の絵、かっこいい。僕の絵見たいけど、ちょっと遠いとこにあるの。僕あり。そうですね。いいえ。シャーン。よいしょ。新春シャンションショー。言いませんね。していきましょう。それ僕の絵、やっぱかっこいい。うっとり。よかったですね。見ることができた。行きましょう。おっと、こっちに近づいてくる。ガオー、嫌ですね。さよなら。アリさんを踏み潰されているのでしょうか。さあ、どうなったんでしょうね。こういう不快なことを要求してくるホラーゲームは大好きでございます。皆さんはどうでしょうか。猫ちゃんがいますね。左の部屋に入ってみましょう。どうしました？かくれんぼする？嫌です。
失敗したらダメージなんでしょうか。わからないから、とりあえず左奥。痛い。いやーん。お、すごいですね。指紋もなければ、もう右手なんですけどね、これ。アウト。あ、なるほど。BGM は消えました。ですね。嫌ですね。見つけた。よかったね。景品あげる。ありがとうございます。この手は邪魔ですね。多分、よいしょ。かくれんぼが終わって外に出ると消えるのでしょうけど。あった、いっぱい置いてある。ここは倉庫かなんかでしょうか。チカチカ進みますね。つまずきそうなひびがある。パックマンですね、また。これはパックマンだ。まだいけないですね。タレットがたくさんある。黄色いの渡られてますね。なるほど。じゃあ、ここにいますか？ください。さあ、こちらへ。お兄さん、こちら。手のなる方へ、パンパンと。なぜ来ないのか。さあ、来てください。やったぜと。言わんばかりに、私の策略通りでございます。頭から倒れ。頭しかないんですか？よいしょ。頭を破裂していく。可愛らしい声。私は大好きでございます。猫ちゃんね。気持ち悪い。痛い。こうですね。忘れた頃に。唇注意。唇注意。忘れた頃に。なるほどな。吊るされた男たち。タロットカードに吊るされた男というのはございます。皆さん、一度調べてみるといいでしょう。タロットカードはとても興味深いですよ。踊りと落ちますか？シャーンと。知りませんね。青が3、赤が3、1人ない。1、3、1ですか？何も起こらない。おっと、これも覚えております。嘘つきを本当のことを喋っている、やつが正解でございます。黄色が言っていることが本当。本当の言っているのは緑。石像、正面立って東、西、次に南が正解。黄色の同意。全員が嘘つきという過程でございます。右。正解。緑だけ。そうですか？白も同意がありませんね。赤と黄色、緑と青は確実に嘘でございます。東に南にと、東に4と北に2。東に4と北に2。1、2、3、4、1、2。虹でございます。いや、いけるならば生きてほしい。警察にゲームオーバーになっていく。やはり、イブみたいに口でないものはやっぱガンガンと飲めませんね。考え物でございます、この企画は。よいしょ。もうそろそろ9時ですね。いただきます。明日は嫌な月曜日。ニューゲームを知った。ちょっと待って。
ちょっと待って、ちょっと待って。ちょっと待って、ちょっと待って。これスキップできるんでしょうか。知ってます。ありがとうございます。早く受付を済ませてください。つまんなそうにしますよ、私は。戻りましょう。いろいろ来た家。よいしょ。先ほどだったやつがそちら側は、東に南に行きますか。正面に立って、1、2、1、2。なるほど、もう一回。1、2、3、4、1、2。あれこいつが確か正解だったはず。東に4。おっと、私、西と東間違えてますね。1、2、3、4、1、2。ここですか ?4。ありがとうございます。かわいそうに。本当のことを言った子供はいじめられましたと。悲しいことです。黄色が4。そうするならば、青が3ですかね。緑になってますね。1、1、2、3、4。1、2、3、4。1、2、赤いホースですかね。1、2、3、4、5、6、7。7ですかね。1、7、4。意味わからない。じゃあ10、10ってなってしまったら10はありませんね。何かまだヒントがございます。何か、食い物をよこすと言っておりましたが、食い物はありましたかね。緑もわかりませんね。1、2、1、2、3、4、5、6、7。ですよね。多分緑はここ。もしかして、いや、そんなわけがない。ここですか？残りませんね。18。18ですか？緑が 18？ 全部かけ足すのか。OK です。7。18。ちょっと待ってくださいね。ちょっと待ってくださいね。電卓か、紙を用意しましょう、皆さん。暗算できませんよ。お酒飲んでる人は。よいしょ。何これ。おう、なるほどな。昔、取ってた、授業の、ノートでございました。18×7 足す4は、7、70の、7、8、5、違う。7、8、7、8、56買ってますね。70足す56は、126、130。ありがとうございました。なんでですかね。もしかして10ですか？ 10 だったら2桁超えますね。じゃあ1桁超えますね。わからない。
まあ、今回はこのぐらいにします。よいしょ、セーブしまして。よいしょ、よいしょ。皆様ご視聴ありがとうございました。明日は月曜日ですね。私も学校がございます。皆さんお仕事でしょうか？まあ、この1週間乗り越えていきましょう。あ、そういえば、今週の火曜日には、天皇様の、ご即位ですね。それも、国民として祝っていきたいと思います。それでは、バイバイ。